友達から持ち込まれましたティアックの A4010GSL というオープンリールデッキですね。フォートラックのリバース機です。ちょっと見てみましょう。ブレーキ大丈夫ですね。逃げ角と食い込み角、これは動いて、マイクロスイッチのオンオフが入ってますね。キャプスタンが簡単に手で回りますね。ということはベルトを切れちゃってますよね。あれ、これめちゃめちゃ硬いですね。固着しちゃってますね。それじゃあ電源入れてみましょう。ポンポン。モーターの音がしますね。あ、でもやっぱりキャプスタン回らない。ベルト切れてますね。で、もう大丈夫ですね。ほうほうほう。逆方向。大丈夫ですね。ちょっと早送りしてみましょう。早送りしてみましょうか。大丈夫ですね。リワインド。もう大丈夫ですね。この固着とこの固着とベルトぐらいやったら動くようになるような気がしますね。4000番シリーズはこのフロントパネルを取るとアクセスできるんですよね。こうか。こんな感じですね。ベルトがないですね。どうしちゃったのかな。ここにベルトがないと思ったら、この下のところにべっとりと乗っちゃってますね。キローラの固着は多分この辺かな。この辺とフランジャーとですね。サプライ側のテンションアームですけど、これは動く気配がないですね。完全に固着みたいな感じです。ピンセットでキャップスタンベルトを取り出しましたけども、ボロボロですね。すぐに割れちゃうというような隅みたいになっちゃってますね。これベルトをかけようと思ったら、これを外さないと、この台キャストを外さないとダメですよね。裏のシャーシーからここ、ここ、それからここ、だからここにもあるんですよね。それからこうかな。いっぱい外して、それを外すためにはこの辺だとかこの辺だとか外さないとこれ全体取れないですよね。これサービス性むちゃくちゃ悪いですね。とりあえずヘッドは保護しておきましょう。ティッシュを当てて、セロテープで巻いておきましょう。毎日ねドライバーの先なんかこちょっと当てたらねダメなんです。ドライバーのテンションアームの固着はファンダゴテで温めて、固着したグリスを溶かします。ましたね。またグリスを入れて付け直しておきます。あ、これで OK ですね。ベルト注文しましたけれども、到着までに、各部の掃除とそれから注意をします。こういうゴムの製品は取り出して洗って注意ですが、こういうのがいいですね。こういうので注意します。あ、モーターも注意しておきましょう。リーズモーターはこういうところに注油のパイプがありますね。ここに通して注油すればいいです。こういう感じですね。キャプスタンモーターは後ろからですね。こっから注油ですね。注文していたベルトがつきましたのでつけてみましょう。この軸受けを外してこっから入れてみます。ベルト交換しました。交換するとこはねちょっと動画撮れなかったんですけども、電源入れてキャプスタン回ってます。スピードも効いてありますね。テープかけましょう。タンプはベルトが来るまでにちょっとだけ音が出るまでメンテナンスはしてます。これI'm gonna go get some more.
動くようになりましたね。それじゃあベルトを新調したので、スピード偏差とワウフラット見ときましょう。このテストテープを使います。それじゃあプレイですね。プレイ。これですね、3000円ですけども、いいですね。ほぼぴったりいってますね。それでワウフラッターは、ジスのウェイテッドのコンマ1です。ですからコンマ027、これむちゃくちゃいいですね。それじゃあリバースカーも見ておきましょう。リバーススタート。2997コンマ03033か034コンマ035、それにしてもいいですよね。全く問題ないですね。ベルト交換一応は成功ですね。まあ再生だけできればいいと思うんですけど、録音も動作だけするようにしておきました。これ全部下の方で調整、ラフな調整してます。まあ多分これノーマルテープだと思うんで。